皆さんこんにちは、ガジログです。あれからですね、だいたい1週間ほど Amazfit バランスを使ってみました。その上でのファーストインプレッションをお届けしたいと思います。まず最初に気になりますのは、やはり動作感ではないでしょうか。まず水平スクロールになりますけども、このような動きですね。はい、めちゃめちゃサクサクと動いてくれていますね。ぬるぬると動いてくれています。リフレッシュレートは歌われていませんけど、高いんじゃないかなと思います。そしてコントロールパネルの動きも指に追従してきてくれています。そして通知の画面ですね。こんな感じでしっかりね、通知もしっかり来ていることもわかります。メニューを表示してみましても、ぬるぬるサクサクと動いてくれています。ということで、動作感に関しては全く心配いりません。このように自分の思い通りに動いてくれます。そして次に気になりますのは、この Amazfit バランスの目玉機能でもあります、レディネスがどんな感じかっていうことなんですけども、ウォッチ上ではですね、過去7日間しっかりデータを取得しますと、自分自身のレディネスのスコアが生成されるということです。過去7日間ウォッチ上で見ることができますが、こんな感じで推移しています。一番最初はですね、64と比較的平均より上だったんですが、終日ずっとですね、それを下回るような数値になりまして、月曜日に若干上がりまして50ぐらいになっています。それがアプリの方でもしっかり確認することができます。ヘルスケアの様々なデータをもとにこういったスコアが表示されます。そして26日になりましたら、スコアが50になりました。精神の回復っていうのが私の場合ですね、かなり低くなっていまして、集中と出ています。しかしながら身体の回復、体自身の運動状態は良好だというふうに出ています。私の体感上ではわからないですね。そして27日ですね、精神の回復が19とまた下がってしまいますが、体自身は疲れてないよっていうふうになっています。気温と出ていますが、これはね、本当の外気温とかそういったものではなく、ウォッチが計測している温度になります。この部分のセンサーを使って温度を検知しているようなんですが、今ね、外していますので、結構低めになっています。これを装着しますと、おそらく温度が上がってくると思われます。そしてね、推移をこのように見ていきますと、若干精神の回復が上がってきていますね。体の回復はずっと良好ですよと出ています。そしてウォッチ本体ではどういうふうに表示されるかというと、ウォッチで取得されたデータがアプリ上で反映されていくということですね。要因、睡眠と睡眠時、呼吸の質、温度、様々なデータをもとにスコアが生成されるということになります。というわけで、レディネススコアですね。この数値を見ると、すごく健康を意識するなと思います。特に私の場合、この精神の回復、ストレス状態にあるのかもしれませんけども、こういったものが数値化されますとね、やっぱり早く寝て体を休めようとかね、もっとリラックスしないといけないのかなとかね、そういうふうに考えることができますので、自分の体を意識するという上でね、何らかの役に立つんじゃないかなというのは本当に思いました。そして次に気になりますのは、このディスプレイ、この視認性、こちらの文字盤でずっと使ってきました。文字盤によってはちょっとね、見にくいっていうものも中にはあるかもしれませんけども、例えばこういうふうにめちゃめちゃ繊細なものもありまして、こういったものだと屋外ではちょっと見にくいなっていうのも感じました。これは文字盤によるのかなと思います。それでですね、屋外でどんな風に見えるのか実際に撮影してきましたので、こちらをご覧いただければと思います。これはですね、結構日差しが強い状況で撮影しているんですけど、全く影のない状況であっても、視認性は全く問題ないですね。そして、ちょっと木陰に入ったところでも撮っていますけども、やっぱりね、影があるとますます視認性というのは良くなりますね。本当にくっきりはっきりと見ることができますので、屋外でも屋内でもしっかり自動調光機能、そして最大の輝度も非常に高くなっていますので、どういう状況であってもはっきり見ることができます。ただ逆に言いますと、就寝時、暗い状況になってほしい時ですね。例えば、寝ている間にちょっと目覚めて時刻を見たい時、意外と明るいので、明るさ調整もっとね、暗くしてほしいなっていうことは逆に思いましたね。贅沢な要求かもしれませんが、もっと暗くしてもいいのかなというふうに思いました。しかしながら、スリープモードっていうのがありますので、このコントロールパネルの中にこのベッドのマークがありますね。これをタップしますと、手動でもこのように画面を暗くしてくれる機能がついています。もしくは設定の中でスリープモードっていうのがありますので、ウォッチ自身が判別して寝ているなということであれば、このモードでね、自動に切り替えてくれるっていうのもありますので、そちらもね、設定していただくといいんじゃないかなと思います。そしてですね、AOD 常時点灯モードがオンになった時の画面が結構驚きました。こちらの文字盤は通常の文字盤になっていますが、AOD にこのように変わりますと、
結構ですね、AOD なのか普通の文字盤なのかわからないぐらいのクオリティになっています。秒数表示は消えますけども、通常の時計の文字盤と、そして心拍数もこのようにリアルタイムではないですが、定期的に心拍数の表示も残してくれていますね。そして次に気になりますのは LINE の通知がどんな感じで来るかってことですね。実際に音声通話の着信の挙動、そしてメッセージの通知の挙動、これから実際にやってみたいと思いますので、ぜひご覧ください。では最初に LINE の音声通話の着信テストをやっていきたいと思います。実際に装着していないと通知が来ない場合ありますので、このように今装着してあります。では発信します。来ましたね。今ブルッと1回だけ震えまして画面点灯して着信中ですよと教えてくれています。ただ LINE の音声通話をウォッチで受けて通話する機能はついていません。気づかなかったということで切りたいと思います。来ましたね。LINE の不在着信通知がスマホから飛んできました。そしてね、ここのアイコンが出ていますね。これちょっとタップしてみますと、通知の内容がちゃんと確認できるようになっていました。では次に LINE のメッセージの着信の挙動を見てみましょう。発信しました。すぐ来ましたね。これはもうバッチリだと思います。まず LINE の公式のアイコンで通知されていること、そしていつもご視聴ありがとうございますと来ていますが、最後に絵文字がしっかり表示されていますね。これも申し分ないですね。そしてしかも定型文による返信機能がついています。例えば今手が離せません。また後で話しましょう。これ定型文でアプリで設定することができますけども、例えばですね、ありがとうございますと返してみたいと思いますが、こんな感じで返信が来ていますね。いつもご視聴ありがとうございますと送りましたら、相手からありがとうございますとこのように返信がウォッチでそれが完結できるようになっていました。これは本当申し分ない挙動だと思います。というわけで LINE の通知に関しましては本当にね申し分ない挙動だと思います。そして次に検証しましたのは歩数計の精度に関してです。これもね毎度行っているこういった検証になりますけども、今回全部で6回テストしてみました。テストの内容としましては500歩歩いた時にウォッチの歩数計が何歩とカウントするのかを検証したものになります。それでこちらに表示しています表はそのテストの結果になりますね。1回目のテストは494歩ですね。差は6歩となりまして誤差は 1.2% となっています。そして2回目488歩で差は12歩、誤差は 2.4% になっています。そして3回目と4回目474歩498歩と棒線を引いてありますけども、3回目の474歩っていうのは一番最低の成績でした。そして4回目の498歩は一番最高の成績でした。そして5回目6回目と495歩493歩となっていまして、誤差は 1%、そして 1.4% という感じになっていますね。そして最高と最低を除いた平均になりますが、誤差レベルは 1.5% となりました。これがですね Amazfit フィットバランスの実力ということになります。ということで歩数計の精度としましてはかなりいい成績になっていると思いますので、安心して使っていただけると思います。そして次に検証しましたのはバッテリーの持ちに関してです。まず最初にこのような AOD を使っている状態でバッテリーの検証をしました。その結果がこちらの表になります。 100% からスタートしていますけど、まず最初24時間後のバッテリー残量は 86% となっています。この間に屋内サイクリングを15分間行っています。前日差は 14%、 そして2日目ですね、残量が 72%。 この間には GPS を使った屋外ウォーキングを60分間行っています。前日差は 14% ですね。ですので GPS を使っても使わなくても前の日と1日の消費っていうのは変わりませんでした。そして3日目になりますが、バッテリー残量は 60% となってこの時点で検証を終了しています。この日は運動はありませんでした。前日差は 12% となっています。ということで1日あたりのバッテリー消費の平均は 13% ほどとなっています。 AOD を使って 13% の減りって結構優秀じゃないかなと思います。その結果ですね、推定にはなりますが100% 使い切るまでだいたい7日から8日ほどのバッテリー持ちになると思われます。この数値見るとかなり優秀じゃないかなと思います。こういった AOD を使っている状態で1週間持てば本当にもうトップクラスのバッテリー持ちだと思います。
そして次にこのように AOD を使わない状態でバッテリーの検証をやってみました。先ほどの続きからになりますので、残量 60% からスタートしています。まず1日目、屋外ウォーキングを1時間 GPS を使っていますがやってみました。24時間後の残量は 50% となっていまして、前日差は 10% となっています。そして2日目ですね、同じように屋外ウォーキングを1時間行っていまして、24時間後の残量は 41% となっていて、前日差は 9% となりました。ということでね、ちょっと日数は少なめになりますが、だいたいこれぐらいが一つね、目安になるんじゃないかなということで、1日あたり約 10% のバッテリー消費という結果になっています。2日続けて GPS を使った屋外ウォーキングを1時間ずつ行っていますので、ちょっと消費はね、若干大きめかなとは思いますけど、自由な使い方で検証していますので、このあたりを参考にしていただければと思います。というわけで、ざっと計算しますと、100% から使い切った場合、10日ほど持つという推定になります。ですので、先ほどのですね、AOD を使った場合は1週間ほど持つのに対しまして、AOD を使わなくても、私の場合ですね、10日ほどということで、そんな大きな違いがないのであれば、AOD を常用してもいいんじゃないかなというふうに個人的には思いましたね。ということでね、AOD を使ってもバッテリーのマネジメントっていうのは非常に優秀になっていることが分かってきましたね。最新のこの Amazfit バランス、バッテリー持ちはなかなか優秀じゃないかなと思います。そしてその他の部分になりますけども、操作性がね、非常に抜群だなと思いました。特にやっぱりここのリューズの部分ですね。プッシュして、このように回転させて動作させることもできます。そしてさらにこの下のね、四角いサイドボタンありますが、ワンプッシュで自分の好きな機能をここに呼び出すこともできます。カウントダウンとありますが、これタイマーのことなんですけども、よく使いますので、ね、ここに割り当てています。さらにこの大きな方のクラウンになりますが、これ長押ししますと、ワークアウトのモードを起動させるように割り当てています。このあたりのカスタマイズ性っていうのもね、めちゃめちゃ高いので、自分の好きな機能をよく使うところにこの2つ割り当てることができますので、物理ボタンで起動できるっていうのはめちゃめちゃ楽ですね。そしてですね、このナイロンバンド、デザインもかなり優秀ですね。しかもですね、このナイロンバンド他のモデルと違いまして、結構折り返してこのようにつけるっていうタイプが多いんですけど、これ実はですね、このまんままっすぐマジックテープで貼り付ける仕様になっています。ですので、自然に腕に装着することができます。これそのまんまこのようにペタッとストレートにも貼り付けることができますので、装着自体がすごく自然なんだなと思いますし、余分な膨らみがここの辺りにないので、快適に装着することができます。そしてこれメンテナンスするときにクイックリリースタイプになっているので、ここをこうやってつまんでね、簡単に外すことができます。両端、それが可能ですね。ですので、汗をすごく吸い込んで洗いたいなって言った時に、ここの部分だけ水洗いすればいいんじゃないかなと思います。そしてナイロンのね、こういった生地、結構ふわふわのタイプがあるんですけども、これは比較的厚みは抑えられたタイプになっていますので、本当にフィット感っていうのはいいなと思いました。というわけで今回 Amazfit バランスファーストインプレッションをお届けしましたけども、いかがだったでしょうか。このような質感といい、そしてセンサーの精度といい、操作性といい、本当に満足できるものがしっかり詰め込まれています。しかもこういったね、文字盤のデザイン性っていうのも今回結構秀逸でして、これタップしますとね、よく使う機能に飛ぶこともできますし、こういったね、ご紹介していませんが、Amazon の音声アシスタントなどもしっかり搭載しています。そしてこの落ち着いたデザイン、なかなか今までありそうでなかったようなものになりますけども、このデザインがぐっと刺さる方も多いんじゃないかなと思います。ということで気になった方は概要欄にリンクがありますので、ぜひ詳細をご覧いただければと思います。この動画が参考になっているということであれば、高評価、そしてまだの方はぜひこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。